父さん覚えてる？なあ、覚えてるか？小さい頃私泣き虫で。お前いつもコロコロ笑ってて。父さんをしょっちゅう困らせた。毎日元気もらってた。弟ができた時は拗ねたよね。面倒見のいいお姉ちゃんで。生意気で憎たらしい子だった。おしゃまで可愛らしい子だった。全然口きかない時期もあったね。お前のおしゃべりで家中明るくなった。なるべく顔合わせないようにしたりして。顔を見るだけで疲れも吹き飛んだ。でも父さんはいつも見守ってくれてた。なのに俺は仕事にかまけてた。あの頃のこと謝りたいよ。寂しい思いをさせてすまなかった。もっと素直に伝えられてたら。もっと素直に伝えられてたら。こんな娘でごめん。俺の娘でありがとう。これから親孝行するから。もう一生分親孝行してくれた。家族の変わっていくライフステージに寄り添って、長く安心して使ってもらえるように、ドコモは家族を応援し続けます。